今日ね、よくこんな濁った潮でね、よく釣れたと思います。でヒットしたエギが2本しかないんですよ。アオリ級のロングキャスト、ピンクのケイムラなんとかボイルだったかな。でもう一つは、フラッシュブーストの、なんとかピーチとかいうやつなんですけど、この2つともクリア系のエギだと思ってますけど、あと下地がついてるエギはもう全く釣れなかったですね。特にフラッシュブーストについての当たりはもう鮮明でした。これ当たりかなどうかなっていうのがなくてもうこれ完全に当たってるっていうか、むしろ魚じゃないかなというような当たり方もしてて、本当に今日はですねフラッシュブースト良かったなと思います。はい。こんなに釣れたの初めてです次はどうかなそんな感じです。ご視聴ありがとうございます。イカネバのマーチです。2021年9月20日、大潮です。本日はエギングの動画をお送りします。よろしくお願いします。よし、じゃあ行きますね。ボトムつきました。20メートルぐらい先に投げてます。この間のおさらいやってみましょうかね。一気に上まで行ってみますよ。約半分浮いてます。当たりなし。当たりを見ます。当たりなし。来ました。そこまで駅が来た。来た。追いかけてきた。来たよ。サイトで行きますよ。触ったのに乗らんかった。よし、これも決めちゃおう。乗らんかったね。そこにいますね。やっぱり効いてますね、この釣り方は。ちょっと下がり気味だな。ちょっとエギがフラッシュブースト使ってるんで見にくかったかもしれないですね。1投目からいきなりフラッシュブースト普段使わないんですけど。よし、乗りました。ないですね。1投目からいきなりフラッシュブースト普段使わないんですけど。よし、乗りました。はい、来ましたよ。この間動画でアップしてた釣り方ですね。それ全く同じやり方で釣ってます。はい、釣れましたリリース。よし、さあこっからですね。どのくらい今日はどんな感じになるのかな。
てるね。3杯ついて2杯ついてきてますね。積み測れたんで交代しましたね。ついてきてるから見てね、いきますよ。よいしょ。はい、釣れました。下からだいたい来てる。だからここに来てますね。下からねだいたい来てる。メスですね。どれくらいかな。これ300ぐらいですね。すごいパワーあったのにね。釣れました。ました。またフラッシュダンサーです。釣りました。釣れました。ラインが何回かね頼んだんですけどね、乗らなくて、でもフォローでちゃんと乗ってくれましたね。フラッシュブースト今日強い。どうしたのフラッシュブーストっていうぐらい。ほら釣れました。400ぐらいがありますね。フラッシュブースト今日絶好調です。
ったくるようにいっぱいイカが横についてきてますね。わかります？ここほら見てます？お、奪い合って、よし2杯か、あ、惜しいな。よし、取れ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 そこいっぱいついてますね。さっきこれあげました。よし、フラッシュブーストフラッシュブースト釣れました。どこ行った？どこ行ったか。はい、釣れました。